私のすぐそばにもいますね。距離10メーターぐらいです。短角ですね、これは。オスの短い角のやつです。若いオスです。若いオスです。私が危険な存在でないと見えて、全然関係なく食べていますね。あれ、そこにもう一頭いたんだけど、すぐそばに。一生懸命、いますね。